バストフリってどこ行った？に対するみんなの反応集、ではどうぞ。趣旨のラストで健在だったストライクフリーダムは一体どこに行っちまったんだよ。アナザースカイストフリはいずこに？家の地下に、全身であるラクシズが禁止行為なんて無視する勢力なのに今さら核使わないとかないだろ。核機は太陽に向かって打ち出されて廃棄されたけど、キラがスタイリッシュタッチダウンして回収するぞ。家の隣の納屋の牧草に隠してるぞ。ガムテープでぐるぐるに一票。ストフリ、忍者は解体処分。核動力の後継機はいつものようにオーブが開発。何一つ破損なしだっけ？設定どうのこうのよりもアニメで作品最強機体作っちまった以上、こいつの行く末は気になるところだよな。解体ならそれでもいいし、とにかくライフリの2番戦時感がすごい。マジでそれなんだよな。こいつがあるからライフリの前座感がどうしても拭えない。ここを解体の一言で終わらせてほしくないけど、その説全然ありそうで怖いわ。確か3部作やるかどうかすらわかんないんだよな。話の内容的に俺たちが気になってるあれこれを詰め込むと2時間近く尺必要になりそうだけど大丈夫なのかな？仮に一部作で尺の都合上あまり細かく語られてない作品ならファンとしての評価は最悪なものになりそう。ただ民衆からは人気になり話題の映画になること間違いなし。正直スパコなんだから敵が核動力持ち出してもバッテリー機で無双してほしいわな。同格機体持ち出して勝ちました。ジャスパコの意味ねえし、むしろ無能ですわ。ストフリに大破したライフリのパーツつけて近代化改修、名付けてライジングストライクフリーダムになるだろ。ライフリを初めて見た瞬間に俺はがっかりしたね。ウィングガンダムもダブルオーもどんな形であれ新しい機体に変わったのに、ライフリ見た瞬間は結局フリーダムのデザインから超えられないのかよって思ってしまわったわ。がっかりだよ福田。ウィングガンダムはまだしもダブルオーには納得だわ。ダブルオーからクアンタに乗り換えた時も刹那が望んだ対話のための機体って設定で登場したけど、後にフルセイバーやエルスクアンタって発展して、ああこれもありだなって気持ちになったし、キャプチャーのニューガンダムもフィンファンネルとかいうスキー板みたいなファンネルがついただけのただのガンダムやんけ。その通りなんだけど、そもそものストーリー背景が全然違うからな。アムロはデータをよこせって言ったら連邦がダメやでって言って、じゃあ俺がガンダム作るわでできた機体だし、なんならアムロは専用機は存在してもしっかり中波レベルの損傷を出して乗り換えているわけだしな。今回のライフリみたいなケースってナラティブのバナージとかと同じケースよな。劇場版でライフリ以上に気になる機体、ライフリからの乗り換えなのか、それとも詳細不明でとりあえず劇場版で見て確かめる以外確認しようがないのが現状。ライフリはザクトの正式機だけど、フリーダムのバッテリー駆動のでチューン仕様なんだっけ。すごく微妙な性能の機体な気がする。ライフリ大破からのストフリカムバックだと思うけど、プラの反則考えたらさらに完全新規を要求してくるよね。バンダイのお偉いさんは回収型とか銘打って別売りすれば問題あるまい。実際にインパルスそれで出してるわけだし、ストフリ回収型とか言ってフレームに何か混ぜてみたり駆動系に磁石つけたりするんだろ。俺知ってるぜ。クライマックスで前作の機体が出るとか、トップガンマーベリックじゃねえんだから。ストライクに乗り換えたら泣くけど、ストフリに乗り換えるのは別に。そういうの好き。逆にラスボスになっても面白い気がする。キラのライフリ VS 新ストフリ、ラスボスかはちょっとありなんなら、ミーティア背負ってきてほしい。主役機がラスボスにって最近やったからな。ほらなんだっけ、あの水星の熟女だっけ。平和になってロボット博物館に展示されているよ。持ち出す気満々じゃねえか。普通に改造されてるんじゃないの。後継機として出る条約違反の機体を開発しててもお咎めなしのコンパス。大国の合意の元の組織なんで合法に決まってんじゃん。ラクス機になってたりして、敵が核動力機持ち出してきたら封印していたストフリア忍者の封印解除だろ。ライジングフリーダムはインパルスインアスランに撃墜してほしいところ。
キラのシードを暴走させる兵器とかで発狂させようんで、一振り後継機でラスボス倒す予想。ラクスたちのキラとマレも回収できて、上理解イベントもできる。なんか考察見れば見るほど一作の映画だけじゃ終わらない気がするわ。絶対ラストの方で新型のストフリ、ジャスティス、デスティニーが出てくると思う。これで一部作で終わったら20年も待ったファンたちが発狂しだすぞ。俺たちってある意味ガトーよりもこの作品の映画化を待たされているのか。ある意味一番待たされたんじゃね。エヴァ完結がぬるく感じてきたわ。イモジャに関してもセイバーが復活したのかなぁと思ったら、フリーダムもジャスティスも新しくなってたのか。なんか見た目ダサすぎてちょっと残念。個人的に一番引っかかってるのは、最近アベマでやってたイベントで福田が最後はちょっと展開早くしちゃったけどみたいなこと言ってたけど、大丈夫なのか本当に。この作品なんだかんだ重要キャラを殺すことしてないから、案外オルフェンズみたいに劇場版ではいろんなやつ死ぬんじゃね。そもそもライフリの変形機構に意味を持たせるとするなら、ストフリが出てくる可能性ってクソ低い気がするんだけど、そこんところどうなんだろうか。変形に意味を持たせるんだとしたら、高機動戦闘とかそこあたりなのかね。でもそれならストフリにはボアチュール見えるっていう空想科学が搭載されてるやんけ。あれって確か太陽風の力がどうたらこうたらって設定だし、しかも一気にトップスピードになるような代物じゃなくね。ストフリの出撃シークエンスをラクスがやるのめっちゃ好きだから、映画でもうまいことやってくんないかな。シード映画で一番気になってるのは、デスティニーの新型があるか否か。順調は後半ストフリに戻りそうな気がする。デスティニー君に関してはインパルスがデスティニーインパルスになることにしか期待してないわ。さすがに2年もあったら何かしらで動かせるようにはなるだろ。なんなら現実では20年もかかってるんだから、いい案の一つや二つ出せよな。なんだかんだストフリに後半乗り換えて敵さんボコボコにして終わりなんだろうなって過度な期待もせずにおとなしく待っているわ。今回は以上になります。このチャンネルでは機動戦士ガンダムについてのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので、興味を持った人はいければ高評価、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。